車両を塗るにせよ、フィギュア等を塗るにせよですね、物体をですね、面として、捉えていくと、物を面として捉えるっていうことが、とても僕は大事なんじゃないかなと、思っています。そのことをね、ちょっとお話をまずしておきたいと思います。この紙にですね、箱を一つ書いてみたいと思います。で、よくある箱の書き方として、こういうふうに箱を書く、方法があるかと思いますけれども、これはですね、本来のものの形というかを捉えたものでは、ありません。こういうふうにものには線なんて存在しないですよね。本来はですね、僕はこうなってるんじゃないかと思っています。僕は物というのはこういうふうにして存在をしていると、我々は認識しているんじゃないかなと思います。ちょっと仕上がりが甘いですけれども、こういうですね、線に当たる部分というのはこの色の境目ですね、こことこことの境目、こことこことの境目がこの、線のように我々は解釈をするんだというふうに思っています。つまり、色の面の、この3面ですね、3面の、明暗の違いによって、ものはそこに立体として見えてくるんじゃないかなというふうに思っています。ここから光がこう当たってるという形を表していると思います。で、番号をね、ここにね数字を振っていったら分かりやすくなると思います。まず一番明るいところを1とします。で、この場合ここですね、2番目がここですね、これを2とします。はい。でここをね、3番とします。1、2の3ですね。で、本来は見えてませんけれど、この裏側、ここを4番にします。横にゲージを書こうとしますと、こうですね。4番は真っ黒。少しずつ薄い。3番は少し薄い感じ、2番はもう少し薄い、1番はもっと薄いみたいな感じですね。ここですね。はい、分かりにくい。これを踏まえながら、立体を、塗っていきたいと思います。